続けて恋狙い。雨の後なのに流れも弱く、特に恵みもなくて、一応ボトムのナマズ狙ってからもう帰ろうかと思いかけた頃、この場所では初めての沈めてからのブラインド。ラインは緩めているので当たりは感じず、魚の反転を見て疑心暗鬼での合わせだったそうです。しかし問題は水面まで降りれるランディングポイントがここしかないところ。普段はスロープまで魚を引っ張っていける水門の反対側で釣っていて、帰り間際のナマズ狙いのつもりだったため、お年玉も携帯せず、辺りを見回したところ、どうやらこのはしごが唯一のランディングツール。何にもないところでもつまずいてこけそうになる釣り師さん。本当に気をつけて無事迎えに来てください。この間の土手ほどではないにせよ、やっぱり鯉のランディングは大変です。救いは曇り模様で日差しが弱いこと。ただし蒸し暑さはあの時よりもかなり増してますが。ともかく釣り師さん、私も無事帰ってきました。どうですか？私、ようやく恋するエロックらしい仕事ができましたよね。ただいまです、釣り師さん。お迎えありがとうございます。それにしても、雷魚ならまだしも、恋にこんなに飲み込まれるとは思いませんでした。吸い込むとき、私の体が落ち込みの水流の中で揉まれていたせいもあるのでしょうけど、状況次第ではそんなに早合わせしなくていいのかもしれませんね。目つきはやっぱり悪いけど、なかなかにかっこいい恋です。これは釣り師さんが言っていた細長のやつですね。私もどっちかって言えばこっちが好きです。ただの見た目差別ですけど。そして大変なランディング作業お疲れ様です。でもこの作業はいい思い出になった。楽しかったって？暑くてしんどかったけどメモリアルだって。釣り師さん、今晩チューニングとかしたくないですか？